菅元朝曾是日本山口组旗下佐藤组本部长。2015年，他金盆洗手，现在是一名经济评论家，有10几本经济方面的著作。他也是一名网络名人，在推特拥有22万粉丝。北京のね、武装警察病院っていうのがあるんですよ。そこがもう今日本人を受け入れしてると。あとアラビアとかサウジアラビアだとかドイツだとかあちらのお金持ちを受け入れてると。いやドナーはっていう話になると、いやすぐに用意できますと。ああいうのがもう中国の見解だったから、日本円にしてね当時3000万円かかったね。3000万円で安いですよね。この辺の部屋です。すぐできる。ね、まだね21歳の男性ですよ。もう薬で寝てるからもう本人意識ないんだけど、それでこれはどういった人なんですかって言ったら、いやもう悪人だと、死刑の判決を受けた犯罪者でいずれ死ぬから人の役に立って死ぬんですよと。それ病院側の説明？病院の説明なんですよ。でもう若くてとてもいい肝臓ですってことで、すごいなと思って、でいくらでも中国は人が多いんでドナーは用意できるんですと。いやどういったことをやられたんですかっていうと、これはね集団のもうテロリストの集団ですと。で聞くと法輪功っていうねなんか集団なんですね。当然ですよ。生きたままだから生体移植だから、もう取り出してしまっても死ぬんだから、もうそのまま同時でやった方が合理的なわけですよ。でその後の処理については分かりません。聞いてもないし。寝てる姿を見たんですけども、両手両足の腱を切る手術をするんですよね。前日に。なんでって聞くと、闘争防止が一つと、あとやっぱり緊張するらしいんですよ。すると体が縮こまってもう臓器も良くないっていうことで、そういう手術をやって、あとはもう麻薬みたいな麻酔のようにねぼやっとさした状態で置いておくと。